皆さんこんにちは。 RE の曽根です。今日も天気がいいです。自然の中、この美しい四季を、未来に残していきたいと思ってます。会津の自然、日本の自然、世界の自然、そして四季、この素晴らしい地球を、未来にずっと残していきたいですね。地球はまだまだ良くなります。それを信じて会津から生分解性バイオプラの量産化に、取り組んでいます。福島の力で世界の脱炭素に貢献していきます。どうぞよろしくお願いします。